こんばんは、3月16日のポテです。ポッちゃんです。今日の動画は、はい、ポテが胸の中で寝てくれた動画ということでした。うんうんうん、こういうとこね。まだ来て2週間とか3週間ぐらいの時に、うんうん、まあなんか抱っこしては逃げられたりとか、うんうん、すごい緊張したりとかしてたけど、うんまあ、そのぐらいの時期からちょっとずつ抱っこしても、うんこうなんか安らいで表情するようになって、うん、あの日はすごく嬉しかったよね。うんうん、そうそう、もともとぽっちゃんは抱っこが好きですよってシオンの会の人に、うん、言われてたので抱っこはするようにしてたのですね。というわけで今日は安らぎ多めですので本編スタートです。おまけです。おまけです。今日の動画はどうでしたか？うん、可愛かったね。ね、あんな抱っこしてる私は動いちゃうと起きちゃうからどんな顔してるかを初めて見ましたね。うんうん、あの時、今回音声使ってないけど、うんうんうん、音声すごいよ。二人とも物音を立てないように、うんうん、シーンとして
初めて寝そうみたいな感じで、うんうん、こうね一致団結しました、うん、私たちが。今だったらこうやっては寝るかな。うん、多分寝ないと思う。寝ないんだ。うん、あの時は何だったの。うん、わかんないけど、うん、また慣れたら寝るのかもしれないけど、今は私の足の間に挟まって、うん、ああいう風にうとうとすることありますね。そっか。自らは入ってこないけど、抱っこして足の間に入れると、うん、こう顎をね足にポッて置いて、うん、こういう風にスポッてね、うん、でスヤスヤって寝て、うん、ね、でうーんもういいかなって思ったら自分で出ていくよね。そっかそっか。うん、偉いねーね、幸せだよねその時間がね、ぽっちゃん。そうだね、私たちの夜のお楽しみタイムだね。みんなに癒しをくれるね、うんうん、私に癒しをくれるぽっちゃん、ね、ちっちゃかったねぽっちゃん、あの時は。まだこの辺もまだ短いしさ。そうだね、顔が小顔だったよね確かに。うんうんうん、最近はもしかしたらちょっとね毛がね伸びてきてるっていうのもあるかもしれないね、顔に関して言うとね。うん、そう毛をねあれしたかったけど嫌だね。うんうんうん、行こう行こう。ここの毛ってこと？ここの毛ってこと？そうだから、水に濡れたらあの時の小顔になるかもしれない。足も細かったもんね。そうだね、お風呂の足も細かったし、ね、いい子ちゃんいい子ちゃん、うんうん、今日はいい顔してるね。いい子だ、いつもいい顔だよって重たいな。皆様もご自愛くださいませ。はい、今週もお疲れ様でした。ということで、はい、来週もポテをよろしくお願いします。それではまた、バイバイ。こっちにやかに、さっきベロベロしてたし、うんうん、あ、いいね、友達の証じゃん。友達の証、カメラが違いベチャってしたよ、うんうん、ベチャってしたよ。そんなことないか。うんうん、危ない危ない。落ち着いてるね。はい、うん、落ち着いてる。はい、フレームアウト。でかい。大きいね。あ、その上が好きだよね、最近ね。丸めたタオルケットの上が好き。うん、いい顔してるじゃん。あ、偉い偉い。偉いね、いい子だね。お手でちょうだい、お手で。そう、お手でちょうだい。いい子ちゃん。なんでカメラにお手でくれた。うん、そういう方向にしか出さないね。お手で、うん、はい、お手でちょうだい。そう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 、えらいえらい。インクちゃん、インクちゃん。